はい、こんにちは。 LINE 公式アカウントチャンネルのチャノです。すみです。ということで、はい、チャノさん、今日もう11本撮ってますけど。そうね、すごいね、11本撮ってるよ。途中でね、あの防災のうーんってのがあって中断したんですよ。はい、今日のテーマは、今日のテーマはもうね、皆さん気になってるところだと思うんですけど、はい、じゃあこの LINE 公式アカウントで売り上げを上げるにはどうしたらいいかって話ですよ。まあそもそも論、そうですよね。売り上げが上がらないとどんだけいい配信しても意味ないんですね。これやる意味ないじゃないですか、だってね。でこれそもそも論なんですけど、売り上げを最大化する公式っていうのが実は、まあ、私が定義したのがあって、そのこの辺に、うん、あの出してほしいんですけど、もう売り上げイコール友達数かける反応率かける単価、わかりますね。売り上げイコール友達数かけ反応率かける単価、もうこれをねぜひ頭に入れてほしい。今日はこれを覚えて帰ってください。そう、はい、なのでまあ言われたらなんとなくわかると思うんですよ、うんうん、例えば友達が10人よりも100人の方が配信したら売り上がりそうだし、うん、なんか単価を1000円よりも1万円のものを売った方が売り上げ上がるし、だから意味的にはわかると思うんですけど、実は本質的にちょっと理解しておく必要があるし、うん、理解できてない人が結構多いっていうのがあります。でちょっと逆質問ですけど、うん、売り上げを上げるためには要素は3つしかないってことですね。逆に単価を変えるか、反応率っていうのはそのどういう配信をして、みんなから返信をもらったり、なんか参加申し込みボタンを押してもらったりするかっていう意味ですね、うん、でそこをいじるか友達数を伸ばしていくか、この3要素しかないと、うん、この中で一番簡単に手がつけられるところってどこだと思いますか。まず売り上げは嫌われちゃうと嫌だから、うんうん、外すよね。売り上げ単価、あ単価そう、お金は急に上げることとかできないからね。そうできないから、うん、ちょっとそれは消去法でいくね、うん、消してお友達登録数と、うん、反応率どっちの方が改善しやすいかなっていう、もっと言うと、うん、どっちの方が売り上げを例えば2倍にしやすいかなみたいなところで考えると、うんうん、お友達登録数かなと思いがちじゃないですか。思いがち、友達登録数増やしたらなんか売り上げ上がりそう、うん、でももちろんそうなんですけど、うん、友達数を例えば1000人から2000人にするのってまあ大変じゃないですか。まあ大変ですね、それは。まあ、10人から20人は楽勝なんですけど、確かに1000人から2000人ってなったらこれ2倍だと。ただ、うん、反応率も 1% から 2% に2倍にするのって同じ理屈じゃないですか。2倍っていう観点では売り上げも2倍上がると、うん、この反応率を 1% から 2% に上げる方がめっちゃ簡単。そうそうそう、答えは反応率よ。考えてください。ということで、まあ、友達に結構目が行きがちなんだけど、まずはアカウントを運営している人ならなおさら反応率を 1% から 2% 2% から 5% 5% から 10% に上げていく方が結果的に売り上げは上がりやすいと、うん、なるほどという感じになります。で、はい、多分気になるのがどうやったら反応率上がるのか。そこですよね、そこが聞きたいの。すごくシンプルに言うとですね、例えば、まああんまりこういう人はいないかもしれないですけど、ただただテキストでバーッと送ってるとかね、そういう人だったらまず画像を使いましょう、リッチメッセージ使いましょうとか、うん、動画使いましょうとか、うん、なんかそういうことが考えられると、うんうん、他どういう反応率を上げるためにどういう方法が考えられると思いますか。まずは、うん、まあ、嫌われない投稿することって大事だと思うんですけど、うん、そうですね、そうそうそう、まあ、あんまり頻繁に投稿しすぎてもね、なっちゃうから、そう定期的に嫌がられないペースでの投稿であること、うんうん、今いいキーワードが出て、うん、嫌がられないっていうのが結構大事で、うん、裏を返して言うと結構皆さんね、画一的な配信が多いんです。例えば、うん、大企業とかだと、まあ、これしょうがないのかもしれないですけど、こういうサービスが販売されました、うん、これってただの宣伝なので、うん、まあ、あんまり好ましくはないと、こちらによっては、うん、なので私たちがこうサポートに入らせてもらうときは企業のこう出していってくださいと、つまりこういう人がこのアカウントを運営してますとか、個性ね、そう、スタッフこういう人がいてますっていうのをちゃんと出していく、人とかキャラを出していくと結果的に好ましいっていう感じになって、いざ配信、売上アップの配信をした時にガンとこれ跳ねると。あのツイッターであのタニタの中の人とかさ、うんうんうん、日線のね、そうそうそう、中がね、中の人とかね、うん、結構見ちゃうんですよね、うん、あれ確かに。そう、なるほど。なので売上アップをするには反応率を手をつける。で反応率を上げるための一つの施策として個人のキャラを出していくっていうのが一つポイントになるのかなっていうところになります。じゃあその個人の反応を、個人を出していくためには、またじゃあ動画を撮ったりとか、カードタイプメッセージというのがあったりとか、まあこれはまた別の動画でねご紹介していこうとは思ってますけれども、基本はそんな感じになります。皆さん個性ですよ、個性、はい、ね、今日はいっぱい勉強になりました、はい、じゃあ今日はこれでおしまい。またねー。